やらかした。俺は三浦孝太、28歳、小岩高校の体育教師だ。上腕の方をバッキリやったせいで1ヶ月も入院なんてな。失礼します。担当の青木。え、先生？三浦先生だよな。誰だ？私だよ、私、青木沙羅。青木、お前看護師になってたのか。なんと俺はこんなところで元教え子に会ってしまった。しかも青木といえばヤンキーで素行も悪く手を焼いていた記憶がある。おはよう青木。いい朝だな青木。今日はいい天気だぞ青木。青木、また明日な。だーもううるせえな。あんた構いすぎなんだよ。毎日毎日飽きねえのか。俺はお前が更生するまでとことん付き合うからな。は？だるすぎるんだけど。それ私なんかほっとけよ。そうはいくか。お前はうちの生徒だ。担任じゃねえだろ。そんなことどうだっていい。大切な生徒には変わらない。うるせえよ。マジでだるいぞあんた。別にどう思われてもいい。明日も学校来いよ。先生待ってるぞ。それからなんだかんだあったけど、青木は無事に卒業。担任ではないので青木がどこに進学したのかは知らなかった。あの問題児の青木がこんなに立派になって、まさかこんなところで会うなんてな。本当に驚いたよ。そうだな、私もすげえ驚いてるよ。にしても何やってんだよ。腕なんか折っちゃってさ。どうせ生徒かばって怪我したんだろ。なんでわかんだ、エスパーか。だって昔から生徒のことばっかりじゃねえか。あんたそういうところ全然変わってないんだな。変わらない良さってやつだろ。それで怪我してりゃ世話ねえんだよ。とにかくここで会ったが100年目、私がたっぷり世話してやるよ。私が先生の担当だからな。え、嘘だろ、青木が担当だなんて。お前学生時代の鬱憤を今晴らすつもりなんじゃ。よくわかったじゃねえか。学生の時の礼をたっぷりしてやるから覚悟しとけよ。俺そんなに嫌われてた。感動の再会を果たすと同時に俺の入院生活が始まった。翌朝、三浦さん、食事の時間ですよ。ありがとう、うまそうだな。今時の病院食は美味しいんだよ。栄養士さんなめんな。誰もなめてねえよ。じゃあいただきます。俺、何やってんだよ、ボロボロこぼして。聞き手じゃないから食いづらいんだよ。仕方ねえな、私が食わせてやるよ。ほれ、あー、いやいや、これはさすがに恥ずかしい。それに時間かけたら食えるから。何言ってんだよ、大の大人が恥ずかしがってんじゃねえよ。それに怪我人が遠慮してんじゃねえよ。初回サービスだ、ありがたく受け取れ。うまいだろ。うまいな、栄養士さんに感謝だな。だろ、病院食はまずいなんて言わせねえからな。わかったなら全部きれいに食ってもらうぞ。わかったわかった、全部ちゃんと食べるよ。別の日、シャワー浴びれるけど準備が面倒なんだよな。汗もかいてないし今日は正式でいいか。タオル着たらさっさと拭こう。三浦さん、正式のタオル持ってきましたよ。ああ、ありがとう、青木。じゃあ、脱いでください。うん。だから、脱いでください。なんで？正式するからに決まってるじゃねえか。いやいや、恥ずかしいってば。聞き手が不自由じゃ、拭くものも拭けねえだろ。いや、でも。しのぐの言わずにさっさと脱げ。やいうぅ、推しに負けた。たく、いちいち恥ずかしがるなっつうの。それにしてもでかい背中だな、拭くのが大変だっつうの。あ、悪い、やっぱり自分で拭くから。たー、私がやるっつってるだろ、好きで拭いてるんだから。え、好き？違う、この看護師という仕事が好きなんだよ。お前のことなんて好きなわけねえだろ。何言ってんだよタコ。そうか、そりゃそうだよな、青木が俺のことを好きなわけないよな。
それにしても、あの問題児だった青木が看護師な、人のための職に就くとは、俺は今猛烈に感動している。じゃあ次は前は。うわぁ、何泣いてるんだよ。お前が立派になって先生は嬉しいんだよ。うわぁ、本当に立派になったな青木。先生のおかげだけどな。どうした、何か言ったか。なんでもねえよ。ほら、おとなしくしとけ。嫌われてるはずなのに、青木からの献身的なお世話が続いた。これも仕事だからと言ってしまえばそうかもしれないけれど、なんとなく他とは違い、対応が甘いというか、相手は看護師で俺は患者だし、こんなもんか。そんな風に首をかしげていたある日、入院って言ってもじっとしてたら体が鈍るな、軽く散歩でもして筋肉が萎えないようにって。うん、あんなところに子供が一人、何やってんだ。いや、バズ、どうした、そんな寂しそうな顔して。お母さん、お見舞いに来れないって。ああ、なるほどな。だったらさ、俺と一緒に遊ばねえか。お兄ちゃんといいの。いいぞいいぞ、ちょうど暇してたんだ、相手してくれるか。はい。30分後、いい汗かいたわ。やっぱり子供の相手をするのは健康にいいな。何やってんだあんたは。いい汗かいたじゃねえぞこら。うわ、青木、どうしてここに。病室にいないからどこ行ったのかと探してたら。あー、もしかして怒ってるのか。怒ってるに決まってるだろ。自分が怪我人って自覚を持て。走り回ったり全力で子供の相手してるんじゃねえよ。何事も全力でぶつからないと伝わらないだろう。俺は子供と遊ぶのも手を抜いたりしたくないんだ。適当に遊んでもらっても子供も嬉しくないだろう。まあ今日は遊んであげたというより、俺から声をかけたし、遊んでもらったって言った方が正しいかな。だからってあんたの。先生が他人優先のアンポンタなの忘れてた。あれ、俺今ディスられた。うるせえ、とにかく部屋戻るぞ。別の日、散歩は禁止されなかったからな。そもそもあれだけはしゃがなきゃいいってだけだし。おい、こらてめえ、どこに目つけてんだ。ああ、ごめんなさいね、うっかりしてて。うん、何か揉め事か。うっかりじゃ済まねえんだ、謝るだけで済むと思ってるのか。ああ、どうしたらいいんだい。慰謝料払いや、慰謝料。あいつ。おい、こら、病院でみっともないことやってんじゃねえぞ。なんだお前。この病院の看護師だよ。病人のいるところで大声出しておばあさん怖がらせてんじゃねえ。これ以上グダグダ抜かすと警察に突き出すぞ。ちおばあさん、大丈夫ですか。大丈夫だよ、ありがとうね。これからどこに行くんですか。場所わかります。わかるから大丈夫だよ、本当にありがとうね。いえ、じゃあ気をつけてくださいね。青木、お前やっぱり成長したな。ちょ、見てたのかよ。人のためにとっさに動けるなんて素晴らしいじゃないか。お前は心根は優しくていい子だって先生信じてたんだ。うるせえんだよ。褒められたって嬉しくねえわ。さっさと病室戻れこの野郎。こんな感じであっという間に入院生活は過ぎていき、手術の前日となった。明日は手術か。怖くはないけどちょっと緊張するな。でも早く手術してリハビリしてさっさと職場復帰を。お姉ちゃん。あの時の坊主じゃねえか。やっと会えた。ねえ、今日も遊ぼうよ。ええけど、あんまり走るなよ、危ないぞ。へへ、僕なら大丈夫だもん。でも階段だから。だから平気。うわあ、危ない、落ちる。お姉ちゃん。大丈夫か、怪我はないか。僕は大丈夫だよ、お兄ちゃんは。俺は、
お姉ちゃん、お姉ちゃん。だ、大丈夫。俺なら大丈夫。どうした？何かあったって。先生！これは一体。お姉ちゃんが僕をかばって。おい、三浦さん、しっかりしろ。オッケー、坊主は。僕なら大丈夫だよ。平気だよ。そっか、ならよかった。三浦さん、先生、先生。俺の意識はここで途切れた。目を覚ますと視界いっぱいに坊主の顔が広がっていた。どうやら俺はあのまま意識を飛ばして緊急手術になったらしい。お姉ちゃん、ごめんなさい。僕は気にするなよ、大丈夫だから。本当にありがとうございました。いえいえ、気にしないでください。すみません、先生からお話が。また日を改めて謝罪とお礼をさせていただきますので。お姉ちゃん、本当に助けてくれてありがとう。ああ、またな。それでオタク先生、説明っていうのは。私はオタクではなくオタクだですが、手術は無事成功しました。しかし腕に後遺症が残ってしまうかもしれません。よくしていくにはかなりのリハビリと時間がかかります。そんな。先生、仕事は、教師は大丈夫ですよね？体育教師は続けられますが、以前と同じようにできるかは、なんとも。嘘だろ。前と同じようにできないのに、俺は教師を続けられるのか？オタクダ先生、あとは私が他の患者さんのところへ行ってください。わかりました。よろしくお願いします。先生、あのさ、そんなに落ち込むなよ。ああ、そうだな。あの坊主は助かったわけだし。私が支えてやるから。青木？私がずっとずっと先生を支えてやる。だから、私を頼れよ、先生。支えるって、頼れって。お前、何言って、なんでそこまで。私、先生のことが好きなんだよ。はい？お前、俺のこと嫌いなんじゃ。ちげえよ。昔から好きだよ、大好きだよ。他の先生は私の素行の悪さに呆れて何も注意しなくなった。でも先生だけはずっと私を気にかけてくれた。だけどお前構うなって。照れ隠しだよ、照れ隠し。ずっと好きで、でもあの時の私は先生に釣り合わなかった。だから告白しないで卒業したんだ。でも今の私なら先生のことを支えられる。青木、俺はお前のことは。はいはい、ストップストップ。返事はすぐにじゃなくていい。今は治すことを第一に考えよう。だから諦めんなよ。ああ、わかった。ありがとう、青木。ここまで言われちゃ、俺が諦めるわけにはいかないよな。リハビリ初日。大丈夫か？私がここにいるからな。ありがとうな。絶対、良くなってみせるから。うん、先生なら絶対にできる。お前が言ってくれると心強いよ。くじけそうになったら、私がギュッてしてやるからな。ギュッ！そうだよ。だから、頑張ろうな。別の日。ここをマッサージすると筋肉の緊張が取れるんだって。あー、そこなんか気持ちいい。だろう。しっかり私も勉強したんだ。一回じゃ効果がないから毎日私がしてやるよ。毎日？でも大変じゃないか？いいのいいの、私がやりたいんだからさ。なんだか申し訳ないな、俺が怪我したばかりに。何へこんでるんだよ。先生、後悔してんのか？後悔はしてないよ。あの子が怪我してなかったんだから。ほんと、先生は優しすぎるよ。でも、そんなところが大好きなんだ。こら！ひっつくんじゃない！真っ赤になってる。かわいい？大きい！
別の日。青木、あのさ、いつもありがとな。毎日仕事終わってからも来てくれてさ。何？どうしたの？そんな改まっちゃって。休みの日だって来てくれてるだろ。いいのいいの、私がしたくてやってるんだからさ。それに私結構強情なんだ。だからこうやって先生に好かれようと必死なの。私は先生のことが大好きだからさ。青木。返事はまだでいいよ。今は私のでっけえ愛情に包まれてな。私が学生時代に与えてもらった分の愛情たっぷり返してやるからさ。そんな愛情かけてたか。私は先生からの愛情たくさん感じてたんだよ。そういうわけでまだまだ私の愛を伝えまくるから覚悟しとけよな。青木は一日も休むことなくリハビリに付き合ってくれた。どんなに仕事が忙しくても必ず顔を出してくれたのだ。思うように動かずにくじけそうな時も青木がそばにいてくれたことが心の支えになり、退院の日を迎えた。先生、腕どうだった？まだまだリハビリはいるし麻痺も残ってる。だけど最初の頃より絶望的じゃないって。努力すればこの麻痺もそのうち取れるってさ。やったー、よかったじゃんか先生。それもお前がずっと支え続けてくれたおかげだ。本当にありがとう。いいんだよ、私がしたくてやったんだし。これで少しは恩返しできた？先生の役に立ってた？青木。何？どうしたの？そんな真剣な表情してさ。俺、お前がいないとダメだ。それってどういう？お前に支えられて俺は救われたんだ。支えてやるって言ってくれたお前が本当に大きく見えた。あの時お前が言ってくれなければきっと今の俺はいない。支えてくれてありがとう青木。お前と一緒にいて優しさに触れてもう俺はお前なしじゃダメになっちまった。好きだ青木。これからはお前を俺に支えさせてくれないか？できればずっと。そんなのいいに決まってるだろ。私は先生のこと、コウトさんのこと心から愛してるんだからな。これからもずっとずっとずーっと支えてやるよ。愛してるコウトさん。俺も愛してる。あれから俺は無事に職場復帰した。確かに前と同じようにいかないこともあるけれど、できないことは職場のみんなに支えられてなんとかやっていけている。リハビリを続けた結果、全てが元通りとはいかなかったけど麻痺もだいぶ軽くなった。腕はほぼ以前と同じように動かせるようになっている。これも全部サラが俺を根気強く支え続けてくれたおかげだ。そしてコウタさん、サラすごく綺麗だ。ありがとう、今まで支えてくれてありがとうな。コウタさんこそ私のことちゃんと支えてくれてたじゃん。これからもお互いに支え合って生きていこうな。もちろん愛してるぜコウタさん。俺も愛してる。俺のことを 100% 信じついてきてくれるサラのために俺はもっともっと頑張ろうと思う。そう胸に誓ったんだ。俺の名前は吉田コウタ、高校3年生。家が貧乏で将来はいい仕事に就くために私立高校へ進学した。学費を削るため特待生になったのだけど、勉強についていくのがやっとだ。おはようございます、アンナ様。またか。カバンをお持ちします。今日もお美しいですね。ま、当然のことよね。毎朝すごい人気だな。お姉ちゃん、駅でトイレに行ってた時に預かったお弁当、私そびれちゃってました。ほら、持ってきましたよ。あら、ありがとう。おー、我が学園のマドンナ姉妹が揃ったぞ。二人が揃うなんて今日はなんていい日なんだ。宝くじ当たりそう。いや、大げさすぎるだろ。あの二人はうちの学校で一番の美人姉妹。姉の後藤アンナさんは俺の同級生で、カンナさんは1年生だ。2人のお父さんが大企業の社長で金持ちらしい。おまけに街中で芸能事務所にスカウトされたけど断ったという噂もある。ふーん、そんなに私たちと仲良くしたいわけ？
じゃあ私の肩を揉んでくれたらその間お話ししておける。私喉渇いちゃいました。はい、喜んで。お飲み物買ってきます。勉強に集中したいので静かにしてくれないかな。悪い、はしゃぎすぎちまったな。そんなこと言って、あんたも私たち目当てなんじゃない？は？遊んであげてもいいですよ、先輩。いや、結構。は？俺は静かに勉強したいだけだから。私たちよりも勉強の方が大事って言いたいわけ？ひどい。陰キャ君に振られるなんてかわいそう。宇佐美さん、別に俺は振ったわけじゃ。いつも男子たちに囲まれてるけど、まだまだなんじゃないの？私たちに冷たくしたこと後悔させてやりますからね。で、なんだか余計に狙われる流れになった気がするんだけど。翌日、予感は的中した。吉田くん、私とちょっと手を握ってみない？今単語覚えるのに忙しいから手が空いてなくて。それ私が声をかけてから始めたわよね。さらに別の日。先輩、私わからない問題があって教えてほしいんですけど。アンナさん、君の妹さんが勉強教えてほしいって。そうじゃないですけど、先輩に教えてもらうためにわざわざ教室まで来たのに。アンナもあしらわれてるのね、かわいそうに。え、俺が悪いの？というか、いつも勉強してるわよね。俺、うちが貧乏で特待で通ってるから成績をキープしなきゃいけないんだよ。だからいつも学年トップだったのね。将来はいい仕事について両親に恩返ししたいんだ。だから勉強に集中させてくれるとありがたいんだけど。それは悪かったわね。それならうちで働きませんか？いいわね、ちょうど使用人のバイトを募集してるところだし。うちでも俺に絡んできたいってこと？違うわよ、本当にあなたのために言ってるの。給料も他のバイトよりもずっといいんですよ。働くのも土日祝日だけで構いませんし。将来のためにバイトをするのもいい経験になるんじゃない？一理あるな。両親のためにもなるし、お願いしようかな。わかったわ、じゃあ帰ったらパパに言ってみる。その後、二人は両親に相談してくれたらしく、早速次の週末から仕事着を借りて働くことになった。ふぅ、こんなものかな。それにしても立派な屋敷だな。本当にあの二人お金持ちだったんだ。先輩、なあ、お掃除頑張ってて偉いですね。私たちがよしよししてあげましょうか？いらないよ。あ、俺仕事に戻るからね。なあ、待って。危ない。ごめん。ありがとうございます。それから二人は学校でも家でも俺に絡んでくるようになった。ただ休日に習い事で出かけることが多くて。今日はなんだっけ？ピアノに茶道、それと夜からマナー講習と試験勉強と。家でもいろいろと大変そうだな。そうだ、数時間後。あー、やっと帰ってこられたわね。お疲れ様。で、先輩、今日のバイト時間は終わってるはずじゃ。少し残らせてもらってクッキーを焼いたんだ。よかったら食べて。いいの？ありがとうございます。おいしいわ。お菓子作りもできるなんて先輩すごいです。うちでよく家事の手伝いとかしてたからね。それに二人ともいつも頑張ってるみたいだから何かしたくなっちゃって。気遣ってくれたのね。でも昔からやってることだから慣れてるの。まあそのせいで友達できないんですけどね。今までいた友達も一緒に遊ぶ時間がなくてどんどん離れていきましたし。でもね、今はクラスのみんなに囲まれるようになって嬉しいの。
けど振り向いてくれないのはあなただけよ。せっかく私たちが仲良くしたいって思ってるのに。仲良く？どこが？え、だって男の人って私たちが声をかけるだけで嬉しいんじゃないんですか？そんなことないよ。煽られたら普通に腹が立つよ。でもクラスの男子たちはいつも喜んでくれるし。それは君たちが綺麗で狙ってるから。その生意気な態度を見直さないと本当の友達はできないと思う。そうだったのね。ごめんなさい。みんな喜んでたからこうするのが普通かと思ってたわ。もうしませんから。ああ、俺も無視ばかりして悪かったよ。意外と純粋で素直なんだな。今までちょっと不器用だっただけなのかも。でもどうやって友達を作ったらいいの？女子の友達も欲しいですよね。あの先輩、よかったら私たちに友達の作り方を教えてくれませんか？え？私たち友達の作り方わからないんですよ。友達がいない高校生活なんてピクルスのないハンバーガーだわ。例えが微妙なチョイスだな。だからお願い、アドバイスをちょうだい。わかったよ。事情を知ったら放っておけないし。でも俺も友達は少ない方だから期待はしないでね。ありがとう。よろしくお願いします。翌日から俺は2人に協力した。すると2人は今までの話し方や態度を変え、積極的にそれぞれのクラスメートへ話しかけるようになった。根が真面目な2人は俺のアドバイスも熱心に聞いてくれて、数日後には。最近のアンナ様とカンナ様素敵だよな。前も素敵だったけど今は話しかけやすくてこっちもいい。本当は私普通に仲良くしたかったの。今まで嫌な思いをさせてごめんなさい。むしろご褒美だったから気にしないでください。そう？よかった、無事に理解してもらえたみたいだ。コウタ君があの二人を変えたって本当？え、さっきアンナさんから謝られちゃったんだよね。一年生の間でもカンナさんが変わったって噂だよ。前より話しかけやすくなって助かるって。そっか、二人が変われたならよかったな。なんだろうこの気持ち。先輩が他の子と親しくしてるの見るとすごく胸が苦しいです。私にだけ夢中にさせないと。昼休み、アンナさんにいきなり昼食一緒にって誘われたけど。はい、あーん。これどういう状況？君はいつもカンナさんと一緒にお昼を食べていたはずじゃ。あの子にはちょっと消えてもらう。忙しいみたいだから大丈夫よ。今何を言いかけた？私ね、コウタ君ともっともっともっと仲良くなりたいの。コウタ君が私以外の子を考えられなくなるくらいに。だから今日は私がコウタ君のことだけを考えてお弁当を作ってきたの。愛情たっぷりの私の料理食べてくれるよね？ね。うん。嬉しい。じゃあ私の気持ち受け取って。あーうん。ああ。なんだかヤンデレっぽい目をしてる気が。いやいや気のせいだよな。あれは。さらに放課後。先輩、今日は一緒に帰りましょう。え、でも君はいつもアンナさんと一緒に帰ってるんじゃ。お姉ちゃんには用事があると言って消えてもらう。今日は一人で帰りたい気分だそうなので大丈夫です。あれ、デジャブ？それとも私と一緒に帰るのは嫌ですか？お昼はお姉ちゃんと一緒にお弁当を食べてたのに私と二人きりは嫌だなんて。そんなこと言いませんよね。まさか見てたの？二人だけで抜け駆けなんて許しませんから、私とももっと仲良くなってください。あのちょっと近い気がするんだけど。離れちゃダメですよ。ぬく。その後も2人は何かと俺に絡んできた。けど前みたいにからかってくるわけじゃない。ただ今までとは何かが違うのだ。ある日のバイト終わりには。今日もバイトお疲れ様。
どうして俺バイト終わりに2人の部屋に呼ばれたの？私たち先輩について2人でいろいろと話し合ってある決断をしたんです。コウタ君はもう気づいてると思うけどね。へい！私たち実はもうあなたのことしか考えられないくらい大好きなの。私も同じ。でもお姉ちゃんと先輩をめぐって争いたくありません。ですから2人でシェアしようってことになったんです。いやいやいや、さすがに2人同時に付き合うのは世間体的にまずいでしょ。私たちの愛は世間体なんかで止まらないわ。先輩も私たちに夢中になれば気にならなくなりますよ。これから全力で私たちに夢中にさせてあげますから、覚悟してくださいね。なんだか大変なことになってきた。翌日から2人は人前でもくっついてくるようになり。ポーター、羨ましすぎるぞ。でもあいつがあの2人を変えたって噂もあるよな。俺は応援する。誤解だよ。ほらみんなの目もあるし、そろそろ離れて。どうしてそんなに離れたがるの？まさかコウタ君は私たち以外に好きな子でもいるの？それはいないけど。じゃあ別にいいですよね。私たちこんなにも先輩を愛してるんですから。やっぱヤンデレだこの二人。なんとかして話をごまかさないと。そういえばそろそろ体育祭だね。じゃあこの3人で3人4脚に出てみない？カンナさんは学年が違うから一緒には出られないんじゃ。はい、年齢は関係ないです。体育祭に学年が関係あるんだよな。それから数日後、体育祭を迎えた。しかしあの2人トイレに行くって言って戻ってこないけど遅いな。あんた、ごと姉妹ムカつくわね。あの子たち前から生意気で気に入らなかったのよね。でも最近の二人はいい子だよ。うざみだってあの子たちに謝ってもらってたじゃん。そんなの他の男にいいところを見せようとしてるだけでしょ。二人のこと何も知らないくせに好きかって言って。あのさ。次私たちの競技じゃん。ほら行くよ。じゃあコウタ君。アンナさんに、カンナさん、もしかして今の聞いてたの？うん、やっぱり今までやってきたことって簡単に消えないのね。先輩ももしかして私たちのことうざいって思ってました。でしたらすみません、今日からちゃんと距離を置きますから。何を言ってるんだ。俺は二人のいいところをちゃんと知ってるから。本当は真面目で頑張り屋で、今までの態度だってただ不器用なだけだったんだってこと。でも宇佐美さんの言ってることは本当だし。大丈夫だって。たとえ過去がどうだったとしてもきっとやり直せる。二人がこれからもきちんとクラスのみんなに向き合っていけばいつか分かってくれるよ。先輩、俺もできることは協力する。だから。宇佐美。怪我したのか？早く助けないと。大丈夫？いつの間に。保健室に連れて行きましょう。ほら捕まってください。うん。応急処置はしてもらったけど大丈夫？このくらい平気。けどどうして私なんかを助けたのよ。いつも陰口を叩いてたこと知ってるんでしょ。クラスメートが困ってるのに放っておけないよ。それに私たちは恨まれても当然ですから、陰口も仕方ないことです。でも私は宇佐美さんとも仲良くしたい。どうしてそこまで。私たち今まで友達の作り方がわからなかったの。だから男子たちをからかって喜んでもらうのが普通だと思ってて。はあ？でも全部間違いだって気づいたの。これからは友達を作れるようにちゃんとしようと思ってるわ。嘘でしょ。今まで男を釣って遊んでただけじゃ。いや、本当に友達を作りたいだけなんだよ。え？俺二人の屋敷で使用人としてバイトしてるんだ。そこで今までの態度が友達を作るためだったと知ったんだよ。でも二人はもう反省してるんだ。
今まで嫌な思いもさせたかもしれないけど、宇佐美さんにもこれからの二人を見てほしいと思ってる。そうだったのね。じゃあ私も反省しないと。そういえば宇佐美さんはどうしてあんなこと言ってたの？私モデルになりたかったの。え？少しでも綺麗だって思われるように食事に気を使ったり、美容品を買うためにバイトもしたりして頑張ってたわ。でもあんなに全く歯が立たなくて悔しかった。そんな時街中で見たのよ、二人が芸能事務所からスカウトされているのに断っているところを。あの噂は本当だったのか。二人をスカウトした男、私も街で何度か見かけたわ。でもあの男は私の時には目もくれず二人には声をかけてたのよ。だから悔しくて二人に陰口を。そうよ。でもそんなことしても自分が醜くなっていくだけよね。陰でいろいろ言って本当にごめんなさい。もういいのよ、私たちも今まで偉そうなことばかり言ってごめんなさい。ごめんなさい。こうして二人は宇佐美さんと和解したみたいだ。それから二人は周りともどんどん打ち解けていくように。人脈の広い宇佐美さんの協力もあり、友達も増えていっているようだ。習い事も少し減らし、放課後にみんなで遊ぶこともあった。コウタ君のおかげでアンナさんとも友達になれちゃった、ありがとね。いや俺は別に。てか私はコウタ君とも仲良くしたいな。いつも学年トップだし勉強教えてよ。ダメ、私たちだけのコウタ君なんだから。たとえ友達でも先輩の心だけは奪わせませんからね。先輩も将来は私たち二人と結婚したいですよね。私たちは一生養ってあげる、だから三人で結婚しようね。だから二人一緒に付き合うのはダメだってば。いい加減帰って。仕事ですから。うん、俺の名前は吉田圭、小岩コーポレーションの社長令嬢中野カレンさんの家庭教師をしている。こうなったのには少し前に遡る。俺は教師を目指し超難関と言われるときめき大学に通っている。そんな俺の実家は貧乏で奨学金を借りており、日々勉強とバイトに追われていた。ただ3年生は忙しいし、バイトも減らさないと。家計のためにももっと高単価なバイトをないかな。ん？これは家庭教師、将来にも役立ちそうだな。で、給料高。とりあえず応募しよう。こうして俺はいかにも怪しい家庭教師のバイトに飛びついた。今日からよろしくお願いします。そう固くならずに、娘の家庭教師をしてくれて本当に嬉しいよ。まさか生徒が大企業の社長令嬢なんて。給料も高いわけだ。それで紹介するよ。カレン、入るぞ。この子が中野カレンさんか。高校2年生って聞いていたけど大人びてるな。吉田圭です、よろしく。あなたが新しい家庭教師？どうせ続かないし帰っていいわよ。ほらカレン、前言撤回。ただの子供だな。申し訳ない、娘はやる気がなくて態度もこんな感じなんだ。いくら注意しても治らなくて、家庭教師を雇ってもすぐ辞めてしまうんだよ。なるほど。恥ずかしい話、妻を亡くしてから娘との距離感がつかめなくて。悪いけど娘のことを頼んだよ。俺はひとまずカレンさんの学力を知るため簡単なテストをしたのだが、わ、これはひどいな。ほら、私なんかに教えたって仕方ないわよ。いや、俺は諦めないよ。まずは基礎からやっていこう。参考書のここを見て。じゃ、近いわよ。何してるのよ。え？まあ、ごめん。まったく、こんな距離は結婚するって決めた相手じゃないとダメなんだから。そんなのは常識でしょ？え、気をつけるよ。こうして、家庭教師初日を終えたこの時は、厄介な生徒を教えることになったと後悔をしていた。でも1ヶ月経った今はそんな後悔もなくなっている。そんなある日のこと。ハレン、いい加減にしなさい。勉強する気がないんだから仕方ないでしょ。いつまでそんな態度を取るつもりなんだ。は、何かあったんですか？あ、すまない、
カレンが相変わらずだから、ついカッとなってね。兄と同じとは言わなくても、せめてもう少しやる気を出してほしいんだが。カレンさんには8歳上のお兄さんがいるらしい。学生時代は成績優秀で、今は小岩コーポレーションを継ぐため働いているようだ。もし将来困ったら、カレンを養うことはできる。ただ、あの子のためにならないだろ？だから、つい厳しくなってしまってな。そうだったんですか。君には本当に感謝しているよ。やめずにカレンに付き合ってくれてありがとう。お父さんと話をした後、いつも通り授業を始めたのだが。カレンさん、どうしてやる気がないなんて言ったの？事実だからいいじゃない。あなたには関係ないでしょ。俺は家庭教師だから関係あるよ。成績上がるまで付き合うから。ほら、参考書開いて。分かったわよ。それからも俺は根気強くカレンさんに勉強を教えた。成績は伸びないし、態度も相変わらずだが、俺が家庭教師を辞めることはなかった。そうして3ヶ月が経過した。それじゃあ次はここを。ねえ、聞きたいことがあるんだけど。わからないところでもあった？そうじゃなくて、なんで私に付き合ってくれるの？成績も全然上がらなくて、今までの家庭教師はみんなサジを投げたの。でもあなたはもう3ヶ月も勉強を教えてくれてる。いくら給料が良くても嫌にならないの？俺もカレンさんの気持ちわかるからさ。え？俺は中学生になって難易度が上がってから全然勉強についていけなくなった。周りは塾に入る人もいたけど、俺はうちが貧乏で通うお金もない。授業についていけず心が折れかけていた時、熱心に指導してくれる先生がいたのだ。先生の提案でいろいろな勉強法をし、俺は勉強ができるようになっていった。俺もあの時の先生みたいな教師になりたいんだ。たとえ勉強ができなくても努力をしている生徒には親身に付き合いたい。じゃあどうして私なんか。カレンさんはやる気あるでしょ。ノートはちゃんとまとめているし、参考書も使い込まれてボロボロだ。それは口ではやる気がないって言ってるけど、真面目に努力している証拠だよ。最初はやる気がないと思って家庭教師になったのを後悔したよ。でも授業中の態度を見て、あとお兄さんの話を聞いて、きっと勉強ができない自分に負い目を感じているんじゃないかって思ったんだ。俺もそうだったように。そうね、大体あなたが言う通りよ。兄さんは優しくて仲はいいけど、何でもできる兄さんと違って私は何もできない。それにお父さんは大企業の社長で、私はその娘だから、努力してるのに勉強ができないなんて一家の恥になるわ。陰で勉強をして成績が上がればお父さんは自慢できるし、せめて不良娘でいればお父さんが恥ずかしい思いをしなくて済むと思ったの。それならなおさら、カレンさんの成績が上がるまで勉強を教えるよ。てっきりお金目的なのかと思ってた。そりゃうちは貧乏だからお金が必要じゃないと言えば嘘になる。でも努力をしている君の力になりたいんだ。それに君に教えることで俺の将来にも役立つと思うし。ありがとう。それと今までひどい態度をとってごめんなさい。何かお詫びをさせてくれない？成績が上がるのが俺にとっての一番のお詫びだよ。これからもビシバシ教えてくから覚悟しててね。うん。それからというもの、カレンさんの態度は徐々に変わっていき。ねえ、この問題なんだけど。近いよ。こんなところをお父さんに見られたら。熱心に勉強してるって思われるだけでしょ。何考えてるの？ねえ、ケイ君。私のこと、これからもたくさん教育してね。うん。前より成績上がってきたけど、距離近くないか？落ち着け、俺。相手は生徒だぞ。何ドキドキしてんだ。うん。どうしたの？ため息なんかついて。実は最近ちょっと寝不足で。あと、今君にドキドキさせられて、かなり疲れちゃったのもあるんだけどね。もしかして、彼女？そんなわけないでしょ。彼女なんていないし、大学の勉強を遅くまでしていただけ。そっか。彼女いないんだ。そうだよね。ケイ君、見るからに陰キャでモテなさそうだから、彼女なんてできるわけないよね。うるさいな、ほっといてくれよ。確かにそうだけど。つぼしなんだね。じゃあさ、そんなお疲れのケイ君に私から提案。疲れてるなら
ちょっと横になったら？ベッド使っていいから。え？でもまだ授業中なのに。それにベッドを借りるなんて。じゃあ問題集終わったら声かけるよ。それに元気なケイ君に教えてもらった方がいいでしょ。あー、本当にいいのかな。でも確かに今本当に眠くて頭ぼーっとしてるし、こんなんじゃ全然ちゃんと指導できないからな。10分くらいだけ横にならせてもらおうかな。そういうことならお言葉に甘えて。俺はベッドのいい匂いと柔らかさですぐに眠りに落ちたのだが、わ結構寝ちゃったな。で、やば、もうちょっと暗くなってる。あれ、あ、ケイ君よく眠れた。ちょっと、そこで何してるの。何って見ればわかるじゃん。そういいね。私も問題集全部解き終わって疲れたからちょっとだけ横になろうって思ってたら、思いがけず深く寝ちゃってた。ケイ君もぐっすりだったね。よく眠れたんだけど、ちょっとこの状況は良くないのでは。もし家の人が入ってきたらマジヤバすぎる気が。うん、分かってる分かってるんだけど、もうちょっとだけこうしてさせて。いつも勉強教えてくれてありがとう。でもケイ君には無理してほしくない。もし体を壊して家庭教師を辞めるなんてなったら、私はもうケイ君じゃないともうダメなの。大丈夫、受験までちゃんと勉強教えるよ。本当？ずっと一緒にいてね。無理するくらいならお父さんに頼んでうちで面倒も見るし。それは遠慮します。カレンさんのやる気は日に日に増していっている。そのため成績もみるみるうちに上がっていき。すごいね、学校のテストもかなり点上がってるじゃん。でも赤点回避できるようになったくらいだし。今まではほとんど赤点だったし、すごい進歩だよ。よし、せっかくだから何かご褒美でもあげようかな。あ、それなら今度の休日デートして。え？行きたいところがあるの。そして週末。見て見て、綺麗なお花。そうだね、カレンさんはピクニックをしたいと言い、俺たちは電車で数駅のところにある公園にやってきていた。お嬢様だからてっきりプライベートビーチで合流とかかと思ったけど、意外と庶民的なんだな。風が気持ちいい。ケイ君、お腹空いてない？もうすぐお昼だからちょっと空いてるけど。あ、じゃあさ、これ食べてくれない？おにぎり。うん、私が作ってみたんだ。具入れるとうまくできなくて全部塩味だけど。せっかくだしいただこうかな。ちょっとしょっぱいか。でもわざわざ作ってくれたと思うとなんか嬉しいな。うん、美味しいよ。本当？よかった。味付けはシンプルだけど愛情は入ってるから。大丈夫？ごめん、むせただけだから。最初は冷たかったカレンさんがこんなことを言うようになるなんて。それからも俺たちは公園で話をしながら散歩をした。むしろしたことはそれくらいだ。デートって本当にこれでよかったの？私はすっごく楽しかったよ。それにケイ君は家族のためにバイトをしてるって知ってて、わざわざお金使うようなところを誘わないよ。電車代はかかっちゃったけど。気を使ってくれてたのか、いい子だな。それに満足してくれてたならよかった。でもせっかくだから何かプレゼントしたいな。今日の記念ってことでさ。え？ケイ君といられるならそれだけで十分だけど。ケイ君が選んだものなら何でも嬉しいよ。何でもか。あ、それじゃあ。嬉しいな。喜んでもらえてよかったよ。駅と公園の間に神社があったため、帰りがけによって学業成就のお守りをプレゼントした。成績が上がったらご褒美にまたどこか連れてってあげるよ。本当？今度はどこ行こうかな。カレン。お父さん。勉強もせずに何を遊んでいるんだ。それにケイ君まで振り回して。勉強はしてるし成績も上がってるもん。だからって誇れるような成績じゃないだろう。そうだけど。すみません、今日は俺が息抜きのために誘ったんです。ご褒美があった方がモチベーションも上がりますし、俺が責任を持って勉強は教えますから。責任？そうか、そこまで言うなら
カレンを君と同じときめき大学に合格させなさい。え？根気強く娘に勉強を教えてくれる君のことは信頼してるよ。だからこそ証明してほしいんだ。実際に通う大学は好きに選ぶといい。しかし、もし無理だった時は責任を取って娘と結婚してもらおう。わかりました。絶対に成績を上げてみせますから、見ていてください。二人とも。それから、ときめき大学という明確な目標ができた俺たちは本格的に受験勉強へ切り替えた。あれ？むしろ不合格になったら K 君と結婚できるってこと？何変なこと言ってるんだ。ちゃんとやってくれよ。もちろん結婚とかそういうのはまだ早いし、ちゃんとやるもん。ところでカレンさんはどこの大学に行きたいの？目標はときめき大学だけど、実際通うのは他の大学でもいいって言われてるし。合格できたならときめき大学に行きたい。一緒には通いないけど、K 君が通っている大学だから私も興味あるんだ。それに最近夢ができたし。夢？やりたい仕事とかあるの？内緒。とりあえずちゃんと合格するために私もっと頑張るから。そうか、カレンさんもやる気だし俺ももっと気合い入れるぞ。そうして1年が経ち、カレンさんは受験を迎えた。初めて家庭教師をした時とは大違いで、今ではカレンさんの成績も学年でトップクラスになっている。そして、お父さん、受験の結果が出ました。ああ、聞かせてもらおうか。ときめき大学は不合格でした。本当にギリギリの結果だった。レベルを下げた滑り止めには合格しており、自己採点的にもあと 1,2 問解けていたら結果は変わっていただろう。申し訳ございません、俺の力不足です。そんなことない、ケイ君のおかげでここまでできたんだし。とにかく約束は守れなかったということだな。はい。でももう一度だけ私にチャンスをくれませんか？何を言ってるんだ。一度の失敗で取り返しがつかなくなることもあるんだぞ。わかってる。あのね、お父さん、私ケイ君が好きなの。え？最初は受験に失敗しても結婚すればいいやって思ってた。でも今は違う。こんな形で結婚なんて違うと思うし、大学に入って勉強がしたいの。お願いします。あと1年だけ私にください。来年は絶対に合格してみせますから。俺からもお願いします。カレンさんは本当に頑張っていました。努力が結びつかなかったと言われたらそれまでです。でも本当はお父さんに誇れるような娘になりたいと思っていて、俺が家庭教師に来る前から彼女なりに頑張っていたんです。もう一度だけチャンスをあげてくれませんか？そうか、カレンが。わかったよ。来年必ずときめき大学に合格しなさい。お父さん、厳しく言ってすまなかった。本当はカレンのやる気を見たかったんだ。結婚なんて条件も出したが、簡単に受験を諦めるようなら、むしろケイ君に申し訳なくて嫁になんて出せないよ。ただケイ君は来年就職だろ？あ、そうでした。採用試験は合格したので、あとは大学を卒業して配属先の決定待ちですけど。副業も禁止だろうし、忙しくなるかもしれないな。カレン、ケイ君に教えてもらえなくなるが、1年間予備校で頑張れるか？はい。それから1年間連絡を取り合って、たまに息抜きでデートに行くこともあるが、カレンさんは予備校でみっちり勉強をした。そしてカレンさんは見事ときめき大学に合格。お父さんからはすごく感謝され、合格祝いの食事会にも呼んでくれて。やあ、君がケイ君か。お兄さん？父や妹から優秀だと聞いているよ。ぜひうちで働いてほしいくらいさ。どうだ、教員を辞めて倍の給料でうちで働かないか？あ、いえ、お気持ちはありがたいですがお断りします。お金は大切ですけど、贅沢よりも俺は自分の夢が大切ですから。そうか。聞いていた通りの好青年だね。気に入ったよ。ありがとうございます。くれぐれも妹のことをよろしく。もちろん。悲しませたらどうなるか分かってるよね。もちろんです。受験中は保留にしていたが、実はカレンさんが大学合格したと同時に俺たちは交際をスタートさせていた。お兄さんは相当妹を溺愛しているらしく、時折視線が怖かった。そして4年の月日が経ち、今日からこのクラスの副担任になった中野カレンです。みんなよろしくね。あれからカレンは俺と同じように教師を目指した。自分のような生徒に
少しでも勉強を教えたいという大きな目標を持って夢を叶えたのだ。先生かわいい。彼氏いるの？ほら先生困ってるだろ。新人なんだから手加減してやれ。でも気になるじゃん。そういう先生は彼女いるの？よし、ホームルーム始めよっか。無視された。うん、みんな元気でいい子ですね。たまにふざけてるけど、まあ教えがいはあるかな。他の先生とか生徒に目移りしないでね。それはないよ。ケイ君、吉田先生は素敵な先生だから不安なんです。俺が好きなのはカレンだけだから。恋も仕事ももっともっとたくさん教えてくださいね。どんなことにも一生懸命で心優しい彼女のそばで、その眩しい笑顔を一生守ってあげたい。そのために俺はより一層頑張ろうと思う。気持ちいいか？それ以前に怖いよ。僕は池田大和、高校1年生。そして運転しているのは技師のマリエ、高校3年生。僕が5歳の時、両親の再婚で兄弟になった。当時から尖っていた姉さんに、私が根性を叩き直してやると言われ。うら、腹筋100回ですけ。スクワット100回。もうダメ。懸垂100回。やればできるじゃねえか。さすが私の弟だぜ。思えば昔から面倒見が良くて、姉さんの周りにはいつも人が集まっていた。腕っぷしが強かったこともあり、そのうち姉さんは寂しい人たちの面倒を見るように。それでも僕は強くてかっこいい姉さんが大好きだった。これからもそんな日々が続くと思っていたはずなのに。なんでこんなことに。誰ですか、このひょろもやし。私の弟だよ。ほら自己紹介。池田大和って言います。姉さんの似てなくないっすか。血はつながってないからな。でもいい弟だ。頭はいいし勉強できるし優しい男だよ。総長になってからお前らずっとうちの弟見たいって言ってただろ。だから連れてきたんだよ。私の弟でいいならいつでも貸すぞ。遠慮なく使え。あっ、姉さんちょっといいっすか。なあ、なんだ。ヤマト、ちょっと行ってくるわ。一人にしないで。ヤマトさんって言いましたっけ。ちょっと面貸してもらいたいんすけど。姉さん助けて。どうだったよ集会は。意外と楽しかった。ごめん、他の人たちとも仲良くなれたし。仲良くなれたのか。うん、見た目ほど怖くなかったし。そうだ、連絡先も交換したよ。連絡先？どうしたの姉さん。いや、なんでもないんだけど。連れて行ってくれてありがとね。新しい世界が見えたよ。それならよかった。数日後、集会に連れてってほしいだ。うん、ちょっと用事が。用事って一体なんだよ。それは、ま、言いたくないなら別にいいけどよ。それにしても用事って一体なんの。ヤマトくん。ヤマトさん、お二人ともこれ忘れ物です。ありがとうございます。うっかりしてて。でもわざわざ届けてくれたんすね。ねえ、まあよくしてもらってますし。あの、今日もお願いしていいすか。もちろん。じゃあまたあそこで。待て、どういうことだ。どういうって。なるほど、そういう。なんだよお前ら、なんでそんなニヤニヤしてやがるんだ。姉さんどうしたの、みんなまで。なんでもないっすよ。っていうか、マジヤマトさん最高ですね。こんなにかっこいい男はヤマトさんしかいないっすよ。いきなりどうしたんですか。
こんなにひっつかれたらドキドキしちゃうよ。ヤマトさん、マジでリスペクトっす。もっといろいろ知りたいです。教えてくださいよ。求めてくれるならいくらでも相手しますけど。よいしょ。どうしたの姉さん、そんなに膨れて。なんでもねえよスカポンタン。なんで罵られたの僕。てめえの頭でしっかり考えやがれ。この日から姉さんの様子がおかしくなってしまった。というのも、よく寝てんな。こんな無防備だと首取られちまうぞ。奇襲かけられたらどうするつもりだ。あ、なんか朝から物騒な言葉が。おお、起きたか。おはよ、ヤマト。姉さん、なんで僕の布団に潜り込んでるの。なんでって、たまには可愛い弟の顔をじっくり見ようと思ったんだよ。スキンシップって大事だろ。だからってこれはダメ寄りのアウトだよ。姉さんにくっつかれたらドキドキするに決まってるじゃん。さらに別の日の夜には、シャク、はい、終了。今日のトレーニングもきつかった。ヤマト、シャワー浴びる前にいいことしてやるよ。いいこと？そのままじっとしとけよ。おりゃ姉さん、なになに、なんでいきなりくっつくの。マッサージしてんだよ、マッサージ。こうやって鍛えられてアフターケアできるのは私だけだぞ。僕は姉さん以外に鍛えられるつもりはないよ。そうか、そうなのか。いい子だ、いい子だぞ、ヤマト。なんだよ、いきなり。こんなことされたらダメなのに、意識しちゃう。数日後、姉さん。なんだよ。なんでこんな近距離。たまにはこういうスキンシップも大事だろ。大事かもしれないけど。おや、最強総長が男にデレデレしてるなんてみっともねえな。な？おめえらはダメダメじゃねえか。さすがにライバルチームのことは覚えてるか。何がライバルだよ、卑怯なことしかしねえくせに。んだとこら。なんのかこら。頑張ってください。こんなところで喧嘩はダメです。姉さんも落ち着かなきゃダメだよ。でもよ。邪魔すんじゃねえよ、てめえぶっ飛ばす。嫌です、ぶっ飛ばされるのは勘弁してほしいです。なので、ああ逃げます。 おい姉さん走って。ヤマト、てめえこの野郎、逃げるんじゃねえ。嫌です、逃げます。大丈夫か、あんな奴らすぐに潰せたのに。ダメだよ、せっかく一緒に出かけてるのに喧嘩なんて。それに姉さんは女の子、怪我したら大変でしょ。女の子、私は。僕が女の子なわけないでしょ。そっか、私が女の子。なかなか言うじゃねえか、もう。あら、なんで僕バシバシされるの。気にすんじゃねえよ。ならぐ。さらに数日後。ヤマト、久しぶりに一緒に寝ようぜ。はい。いや、それはさすがに。今さら照れるんじゃねえよ、お前に拒否権なし。なあ、ちょ、姉さんくっつきすぎだよ。こんなにひっつかれたら僕の心臓がおかしくなる。いいじゃねえか、昔はこうして寝てたじゃん。うん、そうだけど。お前はずっと私だけのヤマトなんだからな。何姉さん。なんでもねえよ。ほら、明日も朝からトレーニングだぞ、ちょっちょと寝やがれ。いや、だから。ふよふよ。姉さん寝る、普通この状況で寝る。こんな風に姉さんの様子がおかしい日々が続く。気づけば僕は姉なのに恋愛感情を抱いてしまっていた。どうしよう、こんなのいけないはずなのに気持ちが抑えられない。でもだからってないことには。
そんな葛藤していたある日、なんでまた集会？あ、呼んでくれって頼まれたんだよ。別に拒否ることでもねえから一緒に来いって誘ったってわけ。嫌だったか？そんなことないよ、大丈夫。ヤマトくん、どうもっす。会いたかったっすよ。あたしもヤマトさんに会いたかったです。やっぱり生のヤマトくんは違うっすね。やっぱり生っすね。生生ってそんなに久しぶりでもないと思うんだけどな。いやー、まあ確かにそうなんすけど、やっぱりいつものとこで会うのとは違うじゃないすか。いつも会う？お前たちもしかして気づいちゃいましたか？気づかれちまいましたか？実は私たち付き合うことになりました。私も好きになりました、ヤマトさんのこと。何言ってるんですか二人とも。おい、ヤマト、どういうことだ？手を出したのか？しかも二人に。いや、あの姉さん、話を。なんだよそれ。どういうことだよ、なんでこんなことになってんだ。いや、姉さん、ちょっと落ち着いて。おい、めちゃくちゃ怒ってる。これが落ち着いてられるかよ。貸すとは言ったけど、あげるとは言ってね。だから付き合うとかそういうのは私が認めねえ。こいつは私の弟だ、大事な弟なんだ。誰にも渡してやらねえんだからな。姉さん。いや、私は姉さん、さっきのは。うるせえ、なんでもねえよ、畜生。姉さん、どこ行くの？うるせえ、ついてくるんじゃねえ。やばい、ちょっとやりすぎたか。とりあえずこのままじゃまずいですし、姉さんを探しましょう。数時間後、どこにもいないな。一体どこに行っちゃったんだろう。もう一度同じところを探して。ヤマトくん。ヤマトさん、二人ともどうしたんですか？すごくボロボロで。実は姉さんを見つけたんすけど、ダメダメチームに奇襲かけられたみたいで。私たちも助太刀したんですけど、こんなざまに。で、あいつら頭を潰すとか言って姉さんをさらっていきやがったんですよ。場所はどこですか？いつも交渉の時に使ってる倉庫があるんすけど、多分そこだと思うっす。山田さん、頼む、姉さんを助けてください。私たちも後で追いつくから頼みます、ヤマトくん。もちろん必ず助けますから。ほんの相手にここまで来るとダセえな。うるせえ、潰すなら徹底的に。なんだよおめえさ、女のくせに生意気なんだよ。もう二度と立ち上がれないようにしてやる。ふざけてんじゃねえよ、こっちがしばき倒してやる。姉さん大丈夫？ヤマト、助けに来たよ。てめえやってくれたな。女の子一人相手にこの大人数、みっともないよ。口先だけは達者だな。お前一人で何ができんだよ。何ができるに決まってるでしょ。最強の姉さんに追いかけられて鍛えられたんだ。姉さんの弟の実力をなめるなよ。でかい口叩く割には弱いじゃねえか。ヤマト、もういい、やめろ。私を置いて逃げろ。これ以上ボロボロになるのは見たくねえ。やだ、絶対に逃げない。姉さんを置いて逃げられるわけないじゃないか。麗しい兄弟愛だね。でもそんな寒いもん見せつけられたくねえんだよ。これでお前はもう終わりだ。黙っちまえ。終わるのは君たちだよ。は？何言って。嘘だってすまん、全員逮捕じゃ。おら、警察、なんで。なんでって、呼んだからに決まってるでしょ。警察も動くのに時間がかかるからね。時間稼ぎしてたのさ。だからわざとやられるのも大変だったよ。なんだと。
ほら、おとなしくお縄につきや。一匹残らず捕まえとるで。はい。ちくしょう。姉さん大丈夫？私は大丈夫だ。でもお前が、あ、もうこんなにボロボロになっちまって。こんなのへっちゃらだよ。問題ないよ。だって俺、姉さんにしっかり鍛えられたからね。ヤマト、ダメだ。もう抑えられねえ。姉さん。今、ほんとにキス。好きだ、ヤマト。義弟だと思って大事にしてきた。けど、一緒にいるうちに好きになった。振り回す私に付き合ってくれてるお前に、いつの間にか惚れてたんだ。気になって好きになったらもうダメで、優しいところも含めて全部欲しくなった。僕も、姉さんのことが好き。すごく好き。姉さんのことが気づいたら好きになってた。誰よりも、何よりも大好きな人になってた。え、でも、お前、あいつらと付き合って。付き合う？僕は誰とも付き合ってないよ。ん？だから、僕は姉さんの恋人になりたいんだ。姉さん、ヤマト君、大丈夫っすか？お前ら、大丈夫なのか？ここに来て。平気っす。そうだ、おい、お前たち、こいつと付き合って。姉さん、ごめんなさい。おい、どういうことだ？姉さん、勘違いしてるっす。勘違い？私たちはヤマト君と付き合ってないんすよ。ただ勉強を教わってただけっす。それだけ？じゃあなんで付き合ってるなんて。だって姉さんがなかなか一歩踏み出そうとしないから。私たちがヤマトさんと接してる時の姉さん見てすぐに好きなんだって気がついたっす。私ら姉さんに幸せになってほしかったっす。だって姉さん、私がボロボロだったのを助けてくれたじゃないっすか。私も一人で泣いてるところに手を差し伸べてくれたっすよね。お前たち。でも。でも私たちもちょっとマジでヤマト君好きになったかもしれないっす。ヤマトさん最高っすから。うっ、なっ、ダメ。こいつは私のだから。ダメだからな。ダメなんすか？絶対にダメに決まってるだろ。だって私が世界で一番こいつを愛してるんだぞ。だからヤマトは私のだ。こうして僕と姉さんは結ばれた。あれからライバルチームのダメダメは余罪がわんさか出てきた。言い逃れができなくなり、彼らは叱るべき処置を受けることになった。僕と姉さんとの関係は姉さんのチームにもしっかり報告した。おめでとうっす。姉さん幸せになってくださいね。ありがとう。こうしてチームのみんなに祝福されたが、姉さんはチームの引退を発表し、チームはたくましい後輩たちに託された。何でも僕といる時間を大切にしたいからだそうだ。もちろん両親にも僕たちの関係を報告し認めてもらっている。そして数ヶ月が経ち、まさかヤマトが免許取るなんてな。いつまでも後ろに乗せてもらってばかりじゃ格好つかないからね。最強の姉さんの前でも僕はかっこよくありたいの。最高じゃん。愛してるぜヤマト。僕も愛してるよ姉さん。連絡は取ってたけど会うの久しぶりだな。俺の名前は吉田健人、高校2年生。そんな俺には訪れるべき場所があって。リサ、調子どう？部活中に怪我したって聞いてびっくりしたよ。ごめんね。彼女は渡辺リサ。こっちに住んでいた頃に近所に住んでいた幼馴染だ。かつて住んでいた町についこの間親の仕事の都合で引っ越してきた。引っ越した後も連絡を取り合っていたので不思議と久しぶりな感じはしない。部活はやっぱりバスケか？うん、そうだよ。俺もバスケ部に入ろうと思ってるんだ。へえ、うちは名門で入部テストもあるけど頑張ってね。
昔からリサと一緒にバスケをしていた俺は転校先でもバスケ部への入部を決めていた。しかし、お前が新入りか。俺は2年生でキャプテンのヤバすぎチャラ男だ。しばらく監督は持病で休みって聞いてるから、俺が代わりに入部テストさせてやるぜ。よろしくお願いします。インターハイも近いし、ついでに他の部員も交えて1軍と2軍を分けていくぞ。ここで認められてレギュラーに入らないとな。その後入部テストが始まったのだが、緊張で手が慣れない場所で、初対面の人たちに見られながらのテストは緊張するもの、おかげでミスが続いてしまい、結果は吉田がシュート数ゼロで最下位だな。マジかよあいつ。うち名門なのにゼロ本とか何しに来たんだよ。そんじゃ最下位の吉田にプレゼントがあります。一本もシュートを決められないやつは雑用決定。しばらくはそれつけて雑用な。似合ってんじゃん。おめでとう。くだらないことするやつらだな。おい、そういうのはやめろよ。いくら監督が休みだからってやりすぎだ。ええだろ、最下位なのは事実なんだし。だけど別にいいですよ、ミスした俺が悪いんですから。それに頑張ってればいつか実力を認めてもらえるはずだしな。数時間後、ほらリンゴ剥けたぞ。ありがとう。でも毎日お見舞いに来て忙しくないの？毎日来ないと寂しいだろ。このくらいなんてことないから心配するな。ありがとね。何かお礼してあげたいけど。あ、そうだ、このリンゴ食べる？ママが持ってきてくれたやつだけど、あんしてあげる。いや待て、恥ずかしがってんの？真っ赤になって可愛い。ほら口開けて。あーん、あ、あー、どう？美味しいでしょ。まあでもいいのか？それお前が使ってた爪楊枝だけど。はい、それって関節器？嫌なら新しいのに取り替えるけど。大丈夫だよ。ほら私たち幼馴染だし、昔はこういうこともよくあったし。何年前の話なんだよ。それより入部テストはどうだったの？まあ大丈夫だったよ。そっか、よかったね。入院してるリサにこれ以上不安を増やせない。リサには悪いけど本当のことは言えないよな。翌日から俺は淡々と雑用をこなすことに。周りが練習している中、掃除やボール拾い、審判を務めた。他の部員も心配してくれたけど、チャラ男にさっきも嫌味言われてたけど大丈夫か？あいつの言いなりにならなくてもいいんだぞ。あ、いや、こういう基礎も大事だから。それに信徒を滅却すればどんな嫌味を言われても聞き流せますし、それは本当に大丈夫なのか？そんな学校生活の中、放課後のお見舞いも続いていて、ゆっくりでいいからな。うん、リハビリにも付き合ってくれてありがとうね。まあ幼なじみだし当然のことをしてるだけだ。やっぱりケントっていつも優しいね。無表情で何考えてるかわからないところもあるけど。不愛想で悪かったな。クールでかっこいいって褒めてるんだよ。お世辞はいいから、リハビリの続きは。うん、リサ、ごめんつい。ありがとう。ケントっていつの間にか頼もしくなっちゃったね。服越しにも筋肉があるのわかるし。触られるとくすぐったいんだけど。いいじゃん、離れ離れになってからはいつも電話で、こうして体に触るのは久しぶりなんだから。明日には退院するんだし、今触らなくてもいいと思うけど。今しか感じられない栄養素があるんだよ。なんだそれ。翌日、迎えに来てくれてありがとうね。おばさんも忙しいみたいだし別にいいよ。週明けから学校にも復帰するんだっけ？そうだよ、部活も久しぶりだな。そういえば雑用係になったことまだ言ってなかった。
嘘をつくのも悪いし、そろそろ正直に言わないと。あのさ、話があるんだけど。あ、見て、あのバスケットゴール、懐かしいな。小学生の時、ミニバスにいた頃に二人で練習してたっけ。そうそう、また昔みたいにケントとバスケしたいな。その怪我が完全に治ったらまたできるよ。そうだね。ん？何か様子がおかしい気が。でも今ケントがやってるところみたい。ちょっとシュートやってみせてよ。わかったよ、家からボール取ってくる。おお、さすがケントだね。いや、まだまだだよ。もしあの入部テストで失敗しなかったら、ちゃんと練習の輪に入れたしな。ケント、こっち来て。え？よしよし。え？そうやって謙遜するのも偉いけど、褒められたんだから素直に喜んでもいいんだよ。ケントがいつも頑張ってるの私知ってるから、だから褒めてあげる。ありがとう。リサの笑顔を壊したくないな。入部テストのことはやっぱり話せない。でもリサが復帰したらバレてしまう。どうすればいいんだ。数時間後。送ってくれてありがとうね。うん、また何かあったら連絡しろよ。それじゃあ俺は帰るから。待って、今日は泊まっていってよ。え？昔みたいに一晩中ゲームとかしよう。明日は休みなんだし。本当、元気なやつだな。とてもさっきまで病院にいたやつとは思えない。あれ、二人ともまだ出かけてたの？ママ、お久しぶりです。さっきまで公園にいたのでちょっと遅くなっちゃって。ああ、そういうことね。リサを迎えに行ってくれて本当にありがとう。今日はどうしても外せない仕事があったからさ。それで何か相談してたの？実は今日ケントに泊まっていってほしいなって。でも俺たちもう高校生なのに泊まるわけには。私からもお願いできないかしら。リサのお母さんまで？ほら、リサって昔からじっとできない子でしょ。入院中も一人でいることが多いし、きっと寂しかったのよ。ケント君なら安心だし、今日だけでも一緒にいてあげて。まあ、そこまで言うなら。その後、俺は一旦家に帰り、準備を整えてリサの家に泊まることに。リサの部屋で昔一緒に遊んだ時のようにゲームをしたのだけど。そろそろ寝るか？やだ、ケントともっと遊ぶの？もう目が開いてないぞ。退院したばかりなんだし、無理するなって。じゃあ、抱っこして。え？ベッドまで運んでよ。ああ、無理させちゃダメだもんな。リサって軽いんだな。それにいろいろと柔らかい。軽々と持ち上げられちゃった。ケント、やっぱりかっこいい。寝ぼけてるな。これでよしっと。それじゃあ俺はこっちで寝るから。ねえ、少しは元気出たかな？え？何か隠してることあるでしょう。そんなことないけど。なんで幼馴染やってると思ってるの？まあ最近は全然会ってなかったけど、でも何か隠してることくらいわかるよ。だから今日は元気づけたかったの。入院中たくさんお世話してもらったから。今日泊まってほしいって言ったのは俺のためだったのか。もう大丈夫だよ、リサのおかげで元気もらえたから。そう？ならよかった。リサに入部テストのことは伝えられない。でも何とかしてもう一度入部テストを受けさせてもらおう。もう一度やれば今度こそ認めてもらえるはずだ。週明け。でもどうやって切り出せば納得してもらえるかな。ヤバすぎのやつ、そう簡単に再テストなんてさせてくれなそうだけど。でさあ、最近新人が入ったんだぜ。この声ヤバすぎだな。
よし、ここの掃除を終えたら一度話しかけてみるか。ほら見ろよ、そこで掃除してるのが新人だぜ。え、その後ろ姿、まさかケント？って、リサ？なんで男子バスケ部に？実は私、マネージャーなの。ジョバスじゃなかったのか？うん、実は中学卒業するときに辞めちゃったの。そんな、どうして？身長が伸びなくなってさ、周りについていけなくなったの。でも全然辛いとかは思ってないんだよ。マネージャーとしてみんなを支えるのも楽しいし。世話焼きなリサらしいな。でもどうして言ってくれなかったんだ？だってこんなこと言ったらケントが悲しむと思って。俺は気にかけてくれたのか。やっぱり優しいな。ケントこそどうして雑用なんてしてるの？入部テストで緊張して失敗したんだ。俺もリサに心配かけたくなくてこのことを言えなかった。じゃあ私たち似た者同士なのかもね。幼馴染だし。待てよ。どうしてリサちゃんがこんなやつと仲良さそうなんだよ。俺たち実は幼馴染なんだ。小学生の頃俺はこっちの方に住んでたし。でもこいつは入部テストで最下位になったんだぞ。俺の方がずっとすげえやつだし、こんなやつよりも俺と仲良くした方が絶対いいって。何言ってるの？ケントが雑用係の方が絶対におかしいんだから。だってケントは。うるせえ、これはもう決まったことなんだ。こいつが入部テストで最下位だったのは事実だしな。そのことなんだけど。だったらもう一度テストさせてあげて。ああいいぜ、その代わり俺が勝ったら俺の恋人になるって言うならな。何言ってるんだ。確かにテストはもう一回お願いしようと思ってた。でもリサの気持ちを無視するようなこと許されるはずないだろ。俺はリサちゃんと交渉してるんだ。決めるのはお前じゃねえ。私はそれでいいよ。え、ケントは雑用で終わっていい選手じゃないの。彼の実力をちゃんと認めてもらうためなら私がどうなっても構わない。そんじゃ決まりだな。早速始めるぞ。大変なことになってきたな。でも恥をかく前に逃げるなら今のうちだぜ。リサにあそこまで言わせておいて逃げるはずないだろ。それに後悔するのは君の方だ。リサに手を出そうとしたこと後悔させてやる。はあ、雑用のくせに何言ってるんだか。それじゃあ試合開始。こんなやつ目をつむってでも勝てるに決まって。まず一点っと。はえ、今一瞬でチャラ男を抜いたぞ。今のはまぐれだ。今度は俺がオフェンスの番だ。俺は1年の頃からレギュラー入りしたエース。こんな奴に止められるはずが。その程度で勝った気にならないでよ。そんな、チャローがあんなに簡単にボールを取られるなんて。その後も試合は続いたが、この俺が追い込まれるなんて。もう終わり？試合はまだ始まったばかりだけど。あの顔どこかで見たことある気が。そうだ、あいつ去年のインターハイで1年生なのにレギュラー入りして優勝した MVP 選手だ。でも印象が全然違うよな。髪型ももっと短かった気が。大会の前になったら髪を切るようにしてるんだ。髪を切るのに時間を使うくらいなら練習に時間を当てたいし。どんだけストイックなんだよ。まあおかげでしばらく大会に参加しなかったらこんなに伸びちゃうんだよね。でもそろそろ切らないと。お前ってすげえやつだったんだな。待てよ、じゃあ入部テストで手を抜いてたってことだろ。ふざけんな。いや、あの時は緊張してたんだ。普段の試合も緊張しがちで序盤はうまく立ち回れないし。確かに試合とか緊張するよな。入部テストも転校したてだったし緊張しても仕方ないよ。今はみんなとの生活にも慣れたし
何よりリサを助けるため緊張なんて忘れてたよ。そしてなんと私と将来を誓い合った関係だよね。はあ、いやそれ幼稚園の頃の話。でも二人で婚姻届作ったでしょ。私今でも持ってるよ。俺も持ってるけどまだ有効なのあれ。あれあれ、そういうこと聞きたいってことは私と結婚したいってことかな。いやそれは俺の前でイチャついてんじゃねえ。てかまだ試合終わってねえから、俺は負けなんて認めてねえ。絶対に勝ってリサちゃんを手に入れてやるんだからな。いや君には絶対に渡さないから。30分後。あ、圧倒的。まさかここまで点差が開くなんてな。さすがケント、私の旦那様。いやまだ結婚してないから。ジグジョー、俺は絶対に認めねえ。入部テストで最下位だったのは事実だからな。そんなやつうちの部活にふさわしくねえ。ふさわしくないのはどっちだよ。そうやっていつも偉そうにして部員の輪を乱してる。お前の方がよっぽどふさわしくないと思うぜ。だから俺らは前からああいうことはやめとけって言ったのに。うるさいうるさい、そこまで言うならこんな部活やめてやる。エースの俺がいなくなったらインターハイに出られるはずないけどな。予選1回戦で負けとけよ。待ってよチャラ男。その後ヤバすぎや彼の取り巻きは二度と部活に現れなかった。その1ヶ月後インターハイ予選が行われ、予選1位通過。嘘だろ、俺なんて必要なかったってことかよ。インターハイ無事に出られることになってよかったね。みんなテントのおかげだって言ってるよ。いや俺一人の力じゃないよ。バスケはチーム競技だし、みんなの力で掴み取ったインターハイ出場権だ。それもそうだね。でも最近女子に囲まれすぎじゃない？今日も告白されてたよね。え、なんで怒ってるの？怒ってないけど、ちょっとモヤモヤするだけ。不安にさせてごめん。でも大丈夫だから。え？俺が結婚したいのはリサだけだからさ。昔約束しただろ、いつか一緒にインターハイに出て優勝したら結婚しようって。あの時の約束今度こそ果たすから。あ、うん、私もマネージャーとして支えるね。俺の名前は小野翔。小野翔店の店主を務める陰キャな23歳だ。元はばあちゃんがやってた店だが、数年前に体調を崩して引退。今は俺一人で切り盛りしている。客なんてちっとも来やしね。人生設計間違ったかも。なあ、いらっしゃいませ。なあ、ははは、昨日買ったアイスが当たりだったのだ。リリーほんま運営な。さあ早く店主殿に交換してもらいましょう。またか、毎日毎日懲りずに来て。うちは駄菓子屋じゃねえんだ、あんま騒ぐと出てってもらうぞ。あら持ってけ。あれ、そうな、うちてっきりこんなにお菓子がいっぱいあるではないか。確かに駄菓子も置いてるが、うちは小物や日用品がメインの雑貨屋だ。お前らがうるさくするからちっとも他の客が来やしね。うん、それは店主殿に問題があるからでは。うちもそう思うで。だってな、貴様は笑顔が気持ち悪いのだ、だから客が寄りつかんのだぞ。お前らなんてひどいこと。それこっちも気にしてんだからな。ある日のこと。あー、最近の客離れは深刻だ。マジでどうにかしないと。兄貴、兄貴いる？なあ、なんだ？遊びに来ちゃった。ふっ、冷やかしに来たの間違いだろ。こいつはエミリ、一応俺の妹だ。高校に入った途端、友達の影響かすっかりギャルになってしまった。今じゃ陰気な俺とは似ても似つかない。ひどい、兄貴ってば釣れないぞ。うぜえ、いいからさっさと要件を言え。それもそうだね。はーい、早く入りなよ。あ、他に誰かいるのか。
なあ、可愛い子だけどめっちゃ態度悪くね。おい、エミリー、誰だよこの子。お前の友達か。友達っていうか親友、いや心の友。ああ、そうですか。妹の話によれば、彼女の名前は高野玲奈。なんと校内で恐れられている孤高の最強ヤンキーらしい。ちなみにエミリーがギャルになったのもこの子の影響なんだとか。おいおい、そんな危ないやつ連れてくんなよ。うちを潰す気か。急な話だけど、お願い、兄貴のところで預かってあげて。で、マジで急すぎだろ。ちゃんと説明しろ。レイナ、パパと大喧嘩して家出しちゃったらしくてさ、泊まるとこないらしいんだよね。だったらお前んち泊めてやれよ。ほら、うちってニャータいるじゃん。レイナひどい動物アレルギーでさ。ここって2階が居住スペースでしょ。しばらく住み込みで雇ってあげてよ。いろいろほとぼり冷めるまでさ。無茶言うな。だいたい2階には俺が住んでんだぞ。そんなのあの子だって嫌に決まって。別に私は構わねえけど。ほら、レイナもこう言ってるし。結局押し切られるがまま、とりあえず一晩だけ泊めることに。まあ断って野宿でもされた方が問題になりそうだし。にしても最強ヤンキーと一晩同じ屋根の下ってなどと戦々恐々としていたのだが、その口に合わんかもだが。出されたもんに文句言うつもりねえよ。いただきます。あれ、この子意外としっかりしてる。30分後。ごちそうさま。片付けは私がやる。お前は茶でも飲んでろ。いやいや、一応はお客さんなんだし。気にするな。こっちには一宿一飯の恩がある。散らかってるからついでに部屋の掃除もしてやるよ。やっぱりこの子根はかなり真面目なんじゃ。だったらそのレイナちゃん、もしよかったら本気でうちで働いてみる？いいのか？まあ困ってるみたいだし、ちょうど人手欲しかったから。すっげー助かる。てか最初なんで不機嫌そうだったわけ？あれは父親と喧嘩したばっかだったからむしゃくしゃしてて。ああ、なるほど。態度悪かったよな。悪い。お詫びってわけじゃないけど、私精一杯働くからな。期待してる。なあ、ちゃんと保護者の同意はもらってきてくれよ。それが条件だからな。わかった、絶対もらってくるぞ。この子やっぱ可愛いよな。こうして住み込みバイトとして彼女を雇うことになり。表の掃き掃除終わったぞ。ご苦労様。じゃあ次は発注作業でも。さっきやっといたぞ。じゃあ倉庫の片付け。もう終わってる。完璧すぎ。これじゃあ店主としての威厳が。また遊びに来てやったぞ。おう、リリちゃんいらっしゃい。ランちゃんとオタクダくんも。すっかり看板娘が板についておりますな。これ店長もお役ごめんなんだじゃ。気にしてることを。子供なんて嫌いだ。1週間後。なあ、ずっと気になってるんだけど。親父さんとはなんで喧嘩したんだ？それはやっぱ話さないとダメか。別に無理にとは言わんが。ならば私が説明しよう。あ、兄貴ご飯おかわり。なんでいる？レイナんちってずっと不死家庭だったらしいんだよね。そうなのか？なあ、本当の母親は私がガキの頃に病気でさ。ところがそんな父親が最近になって再婚。こんなのってある？許せないよね。許せないよ、だって裏切りだもん。パパには私だけいればいい。だからレイナはお父さんと。こら、捏造やめろ。そんなんじゃない。あれ、違ったっけ？全然違う。じゃあどうしてなんだ？一人暮らししたいって言ったらなんか父親が怒り出して、あとは売り言葉に買い言葉っていうか。新しい母親とうまくいってない？んなわけねえだろ。この間の同意書だって母親が書いてくれたし、めっちゃいい人なんだよ。なら何も一人暮らしなんて。けどほら、私がいたら邪魔だろ。いっぱい迷惑かけてきた分、父親には幸せになってもらいたいし。
そんな邪魔なんて。一人で生きてけるように早く金貯めねえとな。なあ、レイナちゃんのお父さんってうちで働くことどう思ってるんだ？さあ、知らないんじゃない？そうなのか？確か喧嘩してすぐ出張行っちゃったって聞いてるよ。1ヶ月は帰ってこないとか。そっか。一体どうしたらいいんだろうな。こうして俺はしばらく悩んでいたのだが、数日後別の事件が起きてしまった。見ろよ、恋はこの高野だぜ。ウケる、マジで働いてやがった。おい、なんだよこのボロい店。なんだお前ら、客じゃないなら出てってくれ。は？なんだそれ。俺たちのこと忘れたとは言わせねえぞ。せっかく声かけてやったのにあっさり袖にしやがって。なんやそれ、完全に逆恨みやないか。話を聞くに、ナンパして振られたからお礼参りといったところでしょうか。歯が使い間にちょっかいを出すとは生意気な。我の究極絶技でメーフへと誘ってやろう。こら、お前たち危ないから外に。なんだこのガキども。てめえらに用はねえんだよ。大人の話に首突っ込んでんじゃねえ。うれ、やめろ、子供たちに手を出すな。うるせえな。あ、ママちゃん。そう、こいつ一体何者だ。お客様、お店の中で暴れられると困ります。どうぞお引き取りを。化け物だ。いや、悪魔だ。逃げろ。失礼な奴らだ。ショウってあんな強かったのか。うちのばあちゃん合気道の達人でさ、ガキの頃から単にしごかれただけっつーか。まあ、あのくらいは朝飯前だ。そうだったのか。それよりガキどもを守ってくれてサンキューな。店員として立派だったぞ。おほ、いやー、あれやな。くにゃ、我の前で甘たるい雰囲気出しよって。これで事件は幕を閉じたと思ったのだが、その翌日からなぜかレイナちゃんの態度が豹変した。あのさっきから何やってるんだ。気にするな、在庫処分に付き合ってやってるだけだぞ。それはありがたいけど。やばい、ここ落ち着く。俺は座椅子じゃないっての。あんま動くな、もっとギュッとしろ。うちゃ言うな。なんだこれ、柔らかくていい匂い。さらに別の日。いってって、ふくらはぎつっちまった。だらしねえな、ちょっと見せてみろ。あー、すまん。あー、いらっしゃいませ、お客様来たから後で。あれ、レイナちゃん。しょじゃ、何やってんだ。何って、ただのマッサージだぞ。どうだ、気持ちいいか。気持ちいいじゃなくて、何も今やらなくても。癖になったらどうすんだ、しっかり揉みほぐさねえと。よっしゃ、うん、おかしな気分になりそう。また他の日には。この間は足だけだったからな、今日は全身揉みほぐしてやんよ。いや、帰ってきたばっかで疲れてるでしょ。遠慮すんな、パパにだって褒められたことあるんだ。え、パパ？今のは忘れろ。数分後。よっしゃ、どうだ、気持ちいいだろ。ほう、これはなかなか。ほう、喜んでもらえて嬉しいぞ。私何でもするからな、だからこれからもここに置いてくれ。けなげかわいい、いい子すぎない。ダメだ、俺もうとっくにレイナちゃんのこと。そうこうするうちにバイト採用から1ヶ月が経った。ご苦労様、これ先月分な。おすげえ、働いてお金もらうって初めてだ。なあ、中見ていいか。うん、構わないけど。え、こんなもらっちゃっていいのか。いつも頑張ってくれてるからな、少しだけ手当てつけといた。この分だと割とすぐ目標額たまりそうだな。目標？うん、なんでもない。私表の掃除してくるぞ。ああ、やっぱりまだ一人暮らしするつもりなのか。邪魔になるから出ていくなんて、そんなの寂しすぎるだろ。
なんて考えていた矢先、レイナちゃんとの共同生活は唐突に終わりを迎えることになった。いらっしゃいませ。あれ、男性のお客様とか珍しいな。あの、つかぬことを伺いますが。はい、何でしょう。パパ、どうしてここに。あ、レイナ、やっぱりここにいたか。母さんから話は聞いたぞ。てか、出張は。さっき戻ってきたところだ。住み込みでバイトなんて何考えてる。絶対許さんからな。命令すんなし。この人がレイナちゃんの。やっぱりまだ仲直りできてないのか。そもそも君はうちの娘とどういう関係だ。まさか。いえいえ、お父さん、それは誤解です。俺たちは何も。君にお父さん呼ばわりされる筋合いはない。すみません。やめろ、はずいだろ。ショーに迷惑かけんな。その娘さんを心配されるお気持ちはわかりますが、俺たちはあくまで雇用主と従業員の関係です。変なことはしてないのでご安心を。そうか、取り乱して悪かった。その娘はちゃんと働けているかね。ねえ、それはもう仕事だってすぐに覚えてくれたし、お客様にも気に入ってもらえてる。うちの自慢の従業員です。自慢って、そんな。そうだったのか、レイナがそんなにもちゃんと。恥ずかしながら中学の頃からすっかり手がつけられなくなってしまってね、心配してたんだ。は？別に私は悪くねえし、片親なの笑ったやつを適当にぶっ飛ばしてたら、なんか勝手に噂が一人歩きしただけで。ああ、そういう。レイナちゃんらしいな。それはそうとして、あのさ、本当は帰って渡すつもりだったんだけど、これやるよ。なんだ？温泉の宿泊券。パパ、私の学費のためにって結婚式も新婚旅行も我慢したろ。だからってわけじゃねえけど、その新婚旅行の代わり。レイナ、今はこのぐらいしかできねえけど、ちゃんと目標額貯まったら次は結婚式もプレゼントすっから。つっても15万くらいの格安なやつだけどさ。なあ、目標額ってそういうことだったのか。この間はきつい言い方になってしまって悪かったけどな、俺たちはお前のことを邪魔だなんて思っていない。それだけは信じてくれ。わかってるよ、私こそ買っていて悪かった。よかった、これで無事に仲直り、一件落着だな。その後、レイナちゃんはお父さんと一緒に自分の家に帰ることに。本当に娘が世話になった。そう、それじゃあな。なあ、もう喧嘩するんじゃねえぞ。ちょっと寂しいけど、これでいいんだよな。さよなら、レイナちゃん。ところが翌日。チッス、じゃあ早速開店準備始めっか。ちょっと、なんで当たり前のようにいるんだ。は？だって別にバイト辞めたわけじゃねえし、無断欠勤はまずいだろうが。真面目か。はあ、けどまあ昨日は驚いたよ。レイナちゃん、一人暮らしのお金貯めてたわけじゃなかったんだな。安心した。は？普通に家は出るつもりだけど、昨日パパにも OK もらったし。え、なんでだよ。仲直りした以上もう出ていく必要なんて。だってもう住む部屋決めちまったし。あ、そうなのか。一体どこ。もちろんショーの部屋だぞ。ほら、引っ越し代貯める必要なくなったから、両親のためにバイト代使えたってわけだ。改めてこれからよろしくな。でショーのこと大好き。もう離れないからな。卒業したらここに永久就職してやる。な、レイナちゃんが俺を。最初は仕事もろくにできねえ頼りないやつだって思ってた。でも一緒に暮らすうちに強くて優しいお前のこと気づいたら好きになってたんだ。嬉しいけど最初の評価ひどくない？それでお前はどう思ってるんだ。私のこと嫌いか？そんなことない。俺もレイナちゃんのこと好きだよ。家族思いだし、仕事にも一生懸命だし。本当か？私ら両思いだったんだな。だったらいいよな。ちょい待ち、落ち着いて。
なんだよ、下がること言いやがって。レイナちゃんまだ高校生でしょ。それに俺なんてただのしがない天使だし。そんなの好き同士なら関係ねえ。ダメだって、こういうことはちゃんとしないと。俺、君のお父さんに認めてもらえるようもっと店を繁盛させてみせる。だからそういうのは少し待ってくれ。とか、分かったよ、待ってるからな。なんて約束をしたのだが、その後レイナちゃんの提案で手作りアクセを置いたところ、これが予想外の大ヒット。女性客が大幅に増えて、店の売り上げは右肩上がりだ。兄貴さ、もうレイナにお店譲ったら？うるせえ、店主は俺だ。もしかして余計なことをしちゃったか？そんなことない。本当か？私早くショーと結ばれたかったからよかったぞ。かわいすぎ、これは反則だろ。これならきっとパパも認めてくれるな。で、結婚式はいつにする？俺の彼女は家族思いなだけじゃなく恋人思いでもあるらしい。こうなったら覚悟を決めて二人で幸せに暮らしていくとしよう。俺の名前は佐藤直人、24歳。結婚願望のないオタクだ。しかし人生で一度も彼女のできたことのない俺は、おせっかいな姉に心配され結婚相談所を勧められてしまった。その上勝手に会員登録までされてしまったので、結局足を運ぶことになり。スタッフの人めっちゃ美人だ。オタクの俺がこんな美女と話していいの？お金払わなくていいの？あなたは？はじめまして、佐藤直人です。今日はよろしくお願いします。どうかしましたか？あなたに教える義理はありません。急に不機嫌になったぞ。私は担当を務めさせていただく中野梨沙です。早速ですが希望の条件を教えてください。希望の条件？あなたが結婚したいと思う理想の条件と他の会員様のご希望条件を照らし合わせてマッチする方をお調べします。結婚願望もないのに希望なんて言われても。あ、そうだ。じゃあ年齢は20代から30代。アニメが好きな子がいいです。それから住んでる場所も近くで気が合う人とか。いつも読んでるウェブ小説のヒロインの設定だけど。それってもしかして？どうかしましたか？なんでもないです。今お調べしますね。で、これは何その反応？まさか誰もいなかったとかじゃ。一人だけ見つかりました。え、一人だけ？そんなに難しい条件じゃなかったんですけど。相手の希望も含まれますからね。あなたの趣味や思考にマッチする相手は一人だけです。マジかよ。まあいないよりはマシか。ではこの方と連絡を取り合ってみますか？直接会う前にいろいろ話した方が実際に会った時に話しやすいでしょ。相手の方もいいならお願いします。大丈夫ですよ、相手も問題ないらしいですから。確認早っ。仕事できる人なんだな。その後紹介してもらった女性と連絡を取り合うことに。メッセージのやり取りだけだったけど、俺と同じアニメが好きらしく、いろいろと気の合う人だった。でも名前が山田花子って明らかに偽名だよね。直人さんと趣味の話ができて楽しいです。よかったら今度会ってみませんか？え？山田さんを紹介されて数日、まさかこんなに早くお見合いすることになるなんて。お待たせしました。いえ、俺も今来たところで。って何してるんですか、中野さん。違います、山田花子です。だからそれ明らかに偽名だって。こんなことまでして何か隠そうとしてるのか？それより何か注文しますか？あ、そうですね、よくわからないけど、尋ねても何も話してくれなさそうだし、このままお見合いするしかないのか。ところで中野さん。山田です。山田さんは趣味とかあるんですか？ウェブ小説を。小説読むんですか？俺も好きなんですよ。
特にウェブで連載してるこの小説、大学生の頃に初めて読んだ時からハマっちゃったんですよね。実はこの作者のことはアニメのオフ会で会ったことがあるんですよ。今も毎日更新してますし、ずっと応援してるんですよね。そうですか。なんだか顔が赤いですよ。そんなことありません。その後アニメの話で盛り上がり、お互いに同じ作品が好きなのだと判明した。ちょうどその作品の映画が始まるということで、二人で休日に出かけることに。いよいよデート当日か。確か待ち合わせ場所はこの辺りのはずだけど。ちょっと話すだけだからいいだろ。あれは私、人を待ってるんです。その子女の子だったら二人とも俺と。待ってください。な、誰だお前。まさかこの子の待ち合わせ相手か。そうですよ。これから予定があるので彼女に絡むのはやめてください。いるからにオタクのくせに俺に命令すんなよ。てかお前にそんな美人は似合わねえって。君も俺にしとけよ。しつこ、こうなったらすみません、失礼します。な、待てよ。なんとか人混みに紛れて逃げられた。大丈夫でしたか。ええ、助けてくれてありがとうございます。あなたって意外と男らしいところもあるんですね。いえ、あのくらい当然ですよ。笑顔が可愛い。それでは気を取り直してデートしましょうか。はい。その後予定通り映画へと向かうことに。映画が終わるとカフェで感想を語り合い、二人の時間を楽しんだ。数時間後。今日はあなたと出かけられてよかったです。ありがとうございました。お礼を言うのは俺も同じですよ。今まで彼女とかいらないって思ってました。でもこうして一緒に趣味を楽しめる人が近くにいるのっていいですね。それは私となら恋人になりたいと言ってるようなものじゃ。そういうつもりで言ったわけじゃないですよ。私とは恋人になりたくないってことですか。それも違いますって。今日一日過ごしてみて、山田さんがとても魅力的な女性だって知りましたから。うん、そうですか。で、これじゃあまるで告白してるみたいじゃないか。私もですよ。え、あなたとデートできてよかったです。また一緒にデートしてくださいね。はい。なんで俺こんなにドキドキしてるんだ。その後も何度もデートや電話で距離を縮めていくように。お互いに共通点がたくさんあることも知り、一緒に過ごして楽しいと思えるようになっていった。そんなある日。大丈夫ですか。はい、うちまで来てもらってすみません。いえ、少しでも力になりたかったですから。それじゃあ俺は帰りますね。あまり長居してゆっくり休めなかったらいけませんしね。待って、帰っちゃやだ。もうちょっとそばにいてください。わかりました。寝るまで手握っててください。うん。可愛すぎる。結婚なんて一度も考えたことなかったけど、この人となら一緒にいたい。結婚相談所へ行ってみてよかったな。数日後。山田さんとの関係も順調みたいですね。ええ、おかげさまで。早く次の約束でもした方がいいんじゃないですか。やっぱりこっちだと塩対応なんだよな。例えば水族館デートに誘うなんてどうでしょう。いいですね、計画を立ててみます。風もようやく治ったみたいだし、どこにも行けなかった分楽しませてあげたいな。楽しみです。やっぱりあなたは山田さん。そんな名前の人は知りません。あなたが紹介してくれた人ですよね。どうして本当のことを話してくれないんだろう。俺はこんなにも好きなのに。俺どう思われてるのかな。なおと。
調子どうよ。結婚相談所でいい出会いでもあった？まあ、でもちょっと変でさ。うん？実はカクカクしかじかで。なるほど。ナオトも隅に置けないわね。いや、何の話？まあまあ、心配せずにさっさと告っちゃいなよ。できるわけないだろ。まだ出会って1ヶ月も経ってないし。うまくいくと思うけどな。佐藤さん？中野さん、どうしてここに？スマホ忘れてたので届けに。でも邪魔したみたいですね。え、これもう忘れないでくださいね。失礼します。あ、ちょっと中野さん。その日から中野さんに避けられるようになってしまった。電話をしても繋がらず、結婚相談所へ行っても休みだと言われ。中野さん今日もいないなんて。やっぱり避けられてるよな。でもどうして？悩んでいるようですね。よろしければ私が話をお伺いしましょうか？え、でも俺の担当は中野さんですし。相談くらいなら乗れますよ。早速あなたのデータを探しますのでお待ちください。おや、あなたには条件のあった相手はいないようですね。え？ですが安心してください。必ず私があなたの運命の相手を。待ってください。俺、中野さんに一人だけ条件の合う相手がいるって紹介されたんですよ。ちょっと変なことはありましたけど。変なことと言いますと？実はカクカクしかじかで。なんと、まさか中野さんがあなたの相手を名乗ってお見合いに行っていたとは。本人は隠そうとしてました。バレバレでしたけど。でも中野さんらしいですね。以前から他のお客様にもとても親身になって相談に乗っていましたから。じゃあまさか俺のために相手を演じてくれたんですか？いえ、それはないかと。親身になると言っても彼女自身が相手を演じることはありませんでしたし、他に何か考えがあると。いや、もしかして何か分かったんですか？いえ、何でもありません。ですが一度彼女と本音で話し合ってみてはいかがでしょう。そうすれば理由もわかるかもしれませんよ。そうですね、一度ちゃんと話し合ってみます。連絡先を渡しておくので、次に中野さんが来た時に教えますね。ありがとうございます。数日後、お宅田さんから連絡来た。今日こそちゃんと話し合わないと。なあ、そろそろ俺と付き合うって言えよ。だから断ってるじゃないですか。で、あいつはこの間の。まさかあいつも結婚相談所の利用者だったのか。どうして俺じゃダメなんだよ。お前は相手のいない利用客に自分が恋人になってやってるんだろ。そんなことしてません。ごまかしても無駄だって。この間ナンパがうまくいかなくて結婚相談所に来てみたら、偶然その話を聞いたんだからさ。え、あんなオタクに情けをやるくらいならこの俺と付き合えよ。俺の方がイケメンだろ。やめろ佐藤さん。お前はこの間の。中野さんは優しい子なんだ。俺を傷つけないために相手を演じてくれたんだよ。その優しさを無理強いするなんて間違ってる。うるせえよ。そもそもお前だけひいきにされてる方がおかしいだろ。違います、私は彼をひいきしていたわけではありません。じゃあどうしてこんなやつと付き合ってたんだよ。こいつには条件に合う相手がいなかったってこの間言ってたぞ。もうそこまで知ってるんですね。すみません、中野さんのいない間にお宅田さんに調べてもらって。いえ、正直に言わなかった私も悪いですから。あなたには一人だけ条件の合う相手がいるんだってことは。一人だけ？あなたの理想の相手は私です。え、私やお宅田さんが調べたデータはうちの結婚相談所に登録されている方だけのデータです。従業員の私のデータは含まれていません。ですがあなたから条件を聞いて私のことだと感じたんです。確かにいろいろと趣味が合ってましたもんね。だから上司にもお客様に幸せになってほしいから私が相手になりたいと言ったんです。
許可をもらってあなたのマッチング相手として接することにしたんですよ。実際あなたと過ごしてみてどんどん好きになっていきました。好きに？趣味も同じでしたし、一緒にいてすごく楽しかったですから。でも普段は塩対応だったのに。それはあなたが気づいてくれないからですよ。え？大学生の頃アニメのオフ会であったあなたの好きな小説の作者は私です。え？でもあの時会った時はおしとやかというか文学的というか。そうですね、当時は地味な格好でしたけど、ここで勤めることになって明るい印象にした方がいいと先輩に言われてイメチェンしたんです。通りで印象が違うと思った。あの頃読者が少ないせいで自分の小説に自信を持てなかったんです。アニメのオフ会に参加したのも気分転換のつもりでした。そこで出会ったあなたに小説を読んでもらって励まされたんですよ。おそういえばあの小説を知ったのは彼女から教えてもらったからだったっけ。その後も小説を更新するたびにあなたの書いてくれる感想に元気をもらっていたんですよ。なのに全然気づいてくれませんでしたよね。ごめんなさい。いえ、怒ってるわけではないんです。ただあれだけ励ましてくれたあなたに忘れられてると思ったらもっとショックを受けると思ってつい正体を言えなかったんです。でもどうせ振られるならもっと早く言えばよかったです。え？まさかあんな美人な彼女さんがいるとは思いませんでした。まさか姉さんのこと？冷たい態度をとってごめんなさい。最初からあんな態度を取らなければこんな気持ちにもならずに済んだのかな。違うんですよ、俺に彼女なんていませんから。え？でもあの人とすごく親しそうでしたけど。あの人は俺の姉さんなんだ。え？姉さんは人懐っこいから誰に対してもあんな感じなんだ。それに今まで中野さんのことに気づけなかったのは美人になってたからだよ。俺も中野さんと一緒に過ごして楽しかった。ずっと彼女や婚約者なんていらないって思ってたけど、あなたとなら生涯を通してずっと一緒にいたいと思えるくらいに。だから俺と結婚を前提に付き合ってください。こんなにも心から好きだって思える相手は初めてだったんです。だからいいんですか？あんなに冷たくしたのに、嘘だってついたのに。気にしてませんよ、これから素直になればいいだけです。ありがとうございます。私もあなたのことが好きです。こちらこそよろしくお願いします。そんなの認めねえぞ。そんなオタクよりも俺の方が絶対に。お待ちください、二人の邪魔をしてはいけませんぞ。離せ。その後中野さんと交際することになったことを姉さんへ報告した。二人ともおめでとう。でも勘違いさせちゃったみたいでごめんね。いえ、お姉さんのおかげで彼と出会いましたからとても感謝しています。おお、クールで可愛い子ね。ナオトのことよろしくね。はい、お任せください。人前では中野さんはとてもクールだけど、二人きりになると。一緒にアニメ見よう。いいけど近くない？これからは素直になっていいんでしょ。今までたくさんくっつきたいって思ってたし、もう我慢しないから。それとも甘えん坊な私は嫌い？そんなことないよ、どんなリサも可愛くて素敵だと思う。じゃあもっとギューってするの？可愛すぎるだろ。見るです。もし時間があればもう一本だけ他の動画